IL と受けていただこうかなと。時間かかるんですよ。えもしかして H と L を間違えたことあるじゃん。喋るときは縮めるけど、書くときは縮めない。完全に練習の見解。それってあなたの感想ですよね。今日はコラボ企画です。また森哲さんにお越しいただいています。はい。Hello there. 今日はさらにスペシャルゲストの方1名来ていただいています。橋さん、どうぞ。こんにちは。ありがとうございます。はい、橋です。はい、橋さん、はい、来ていただきました。東大受験おじさんです。そうです。東大受験してる34歳のおじさんです。よろしくお願いします。あ、ほとんど同じです。今日何をされるかは聞いてらっしゃいますか、ね、いや一応、森哲先生に、はい、僕の前回の模試を受けた時の英作文を添削していただくみたいな。でも、もっとやるんですよね。今日僕が考えてるのは、はい、早速 IELTS を受けていただこうかなと思っているんですけど。ちょっと待ってください。本当ですか？問題も用意してありますので、はい、早速、ライティングなんで書いていただこうかなと。ちょっと待ってください。展開が早すぎて、一回ちょっとずつこう知らせてもらっていこう。毎回ね、はい、僕のチャンネル食うたびに何か問題解かされてるいきなりっていう。そうなんです。ここがもう準備されてきたのかなと思って。いやいや全くしてない。その情報ほうれん草みたいな。何にも聞いてないですもんね。アイルツ受けたことないですもんね。アイルツ受けたことないし対策も形式も知らないですよね、はい。ライティング何分ぐらいかご存知ですか。いや全く知らないです。1時間かかるんですよ。なんで早速1時間みっちり書いていただこうと。1時間やるんですか。はい、すいません。ライティングだけで1時間です。ライティングだけで1時間ですね。一回気持ち作りたいんですよ、ね。いやいや、東大行くんですから。いや、東大行くんですよ。東大行くんだから、英語ね、ライティング。できなきゃいけない。英語は英語ですから。そう、はい、英語は英語なんで。確かにそう言われた。だから、ライティングとちょっとスピーキングをね、体験も、はい、体験していただこうと思って。僕のチャンネルの方ではね、ライティング、はい。全然喋れないですよ。まさきさんのね、はい、チャンネルの方では、スピーキングありますんで。僕は12時間配信みたいなのやったんですけど、はいはい、英語だけ配信みたいな、はいはい、英語しか使わない、はい。もう30分ぐらいで喋ることになってるんですけど、無言になってたぐらいの。IELTS 試験15分ですから、はい、スピーキング。あ、はい、大丈夫です。全然大丈夫です。考えたら。そしたらじゃあそのまま6階にこちら問題になりますので頑張ってください、はい、一応1番と2番と2つあるんですけど、はい、全体で1時間で終わってればいいんで、はい、配分は自由にだいたい20分40分に分けるのは普通ですけど、はい、細かくお任せします、はい、はい、はい、じゃあ頑張ってください。誰もついてきてくれないあちらです、はい、じゃあたわしさんにですね、IELTS の問題を抜き打ちで解いてもらったんですけども、どうでした？いや、まず、その問題の形式が分かんなかったんで、はい、それを把握するところから始めて、うん、あ、こういう感じなんだと思ったら、まあ、その字数も150字、はい、250字とかだったんで、今まで書いたことがない未知の領域で。そうですね、東大って短いですからね、今回は、はい、IELTS 満点講師の、まさき先生にまずタスク1、あ、そうですね、タスク1は僕のチャンネルで、はい、タスク2はまさき先生のチャンネルに出てますのでぜひ見てもらえればと思うんですけど、タスク1っていうのはですね、はい、結構グラフとか図表とかですね、うん、そういうのを要約しなきゃいけないっていうやつなんですけど、はい、そういうのやったことあるんですか？要約こういうのは東大の過去問の古いので、はいはい、昔の、うん、昔のやっていくとなんかグラフまとめるのがあったんで、うん、多少やったことはありました。ただ150字っていうのがなかったです。なるほど、うん、さあどうだったのかは実際関先生に聞きたいんですけど、まずグラフがこうですね2つあるっていう感じ でこれをまとめなきゃいけないんですけど、どうでした？これわしの見立てでは、はい、申し訳なかったなと思うのは、はい、知らない何をしていいか、うんうん、はい、っていうのは悪かったなとは思います。すげえ頑張って英語を勉強されてるんだろうなとも思います。おすごく多分これ多分短期間じゃないですよね、丁寧に勉強する期間がかなりある。英作はかなり添削とかもう何回も書いてました。うん、そういう印象は受けますね。なのでフォーマットが全く合ってなくてなんかこれ点数は多分すごい響くと思いますけど、はい、でも英語自体がそんなにひどいわけじゃないんで、はい、典型的なこれはもう慣れて、はい、IELTS にですね慣れてない方が書いたんだろうなっていう感じはします。なるほどです。で英語面で言えば、はい、時制をちょっと鍛える必要があるのと、はいはい、あとこの長さを書いたことがないかなと思うのは段落ですね。これ今そうですね、一段落段落っていうのを分けて書いたことが多分ないですね。そうでそれだけでももう大幅に
点がいってしまうので、うんうん、良かったところもありで、はい、こう2つグラフが出てるんですけど、2つあるってことはある程度関連付けをできればしてほしくて、ちゃんとされているんですね。かつ正確なんですね。おもう1個はこう関係代名詞が得意なんでしょうね。おたくさん使っちゃってました、うん、特にタスク2の方では使いすぎだと思いますけど、それでも正確っていうのはすごいなと思います、ね、なるほど。じゃあそのね、IELTS で実際どういうふうにね、やってきゃいいのかっていうのを、ね、はい、聞きながら、そして、田橋さんのライティングをボロカツに、はい。今まではちょっとでも褒めていただいてる、こっからでか。これって一体どうすればいいんですか、このグラフ2つあって。どういうところをまず描写しなきゃいけないんですか、これ IELTS のね、見てる方が。まあ、まず、そもそも論として、グラフなんで、はい、タスク1は。はい、まあ、今回もそうでしたけど、自分の意見とかは絶対言っちゃダメなんですね。うん、あ、そうなんですか。逆にグラフなんで、はい、数値は絶対言うわけですね、うんうん、これ終始結構長いですけどこれ、はい、ちゃんと書いてあるんですけど数値ゼロですね。あ、何も書いてないと。大まかな流れを言えばいいのかなと。いや、それはないですね。なので、でかつもう初っ端の1行目、これも意見なんですよね。あ、意見から書いたんですか。言いたいことがたくさんあって確かにパソコンの所有率のデータで、まあ、増えてはいるんですけども、増えた理由は分かんないですよね。なので1行目のこのインターネットをより多くの人が使うようになってるんで最近っていうのはもう予想かつ意見でしかないですし、後ろに行くにつれてコンピューターを持ってる人と持ってない人のこのギャップっていうのがどんどん増えちゃいますよっていうのは、そのコンピューターとインターネットっていうのは情報を得るために欠かせないツールだからっていう話ですけど、まあ、それも完全にご自身の見解ですね、うん、だこの辺はもう完璧にアウトです、まあ、それってあなたの感想ですよね。そんなに初めて受けたんですから。いや、間違いない、ひろゆき、ひろゆき、本当事実読み取れることだけを書くべきだった。なるほど、そういうことですね。ですね、サマライズするだけなんですよ。淡々とサマライズです。やっぱり数値書かないと、このサマリーだけを読んだ人がこのグラフを思い浮かべられないんですよね。ですね、これは無理ですね。2分目からいよいよグラフを描写するところが始まるわけですね。2分目から始まります。の since 2002 until 2010っていうところが唯一の数値が入っているところでもあったんですけど、こっちはまあ文法ですよね。これでも1分目もそうですけど、 is increasing で入って、次 have been increasing で入ったんですけど、うん、このデータ的にこの時勢は無理ですね。そうですね、2010年まで入ってないんで。2010年は過去なので、もう10年以上前の話で終わってますので、まあ、ちょっとこの時勢は両方無理かなと。いや、これタスク1完全に時勢が合ってる人の方が珍しいぐらいみんな間違えるので、あんまりへこまなくても、うん、はい、いいんじゃないでしょうか。で、どうでした？その他。その他は省略形は使わないというのがまた一つ。おー、なるほど。あるので、省略形って何ですか？ドントとかですね。ここだと多分ドントは3回じゃないですかね、前半のページで。基本的には do not っていうふうに省略せずに書きますね。ああ、縮略形ですね。一応、ケンブリッジが喋るときは縮めるけど、書くときは縮めないっていうふうに。僕がね、動画で言ったらボロカスに叩かれましたからね。そんなルールないみたいなコメントいっぱい来ましたけど、もうセルタやるときはもうそれ絶対徹底しないといけないんで。あとはでもね。量は書きましたよ。いや、これ本当にしょうがないですね。書いたことは全部ずれちゃってるんで、軒並み予想ですよね。予想か意見かですよね。なるほど、予想か意見ばっかりで要約がされてないと。ここはせっかくこの4行目のアディショナリーから言ってることはすごく良くて、その人がコンピューターを持ってるかどうかっていうのは教育のレベルと関連してましたよって言ってるんで、うん、ここを言うべきですよね。どのぐらいまで教育受けてたらどのぐらいコンピューター持っててとか、絶対これは欲しかったかなと。下の2個目のグラフ、そうですね、そういう。なんか自分の書きたいこと書いちゃいましたね。いや、これは背景知識とかを結構作文対策で勉強してたんで。そうですね、それを書いちゃったかも。そういう感じですね。これはもう完全に突然受けてもらったからこそかなと申し訳ない感じ。あとはコロケーションじゃないですかね。ちょっと無理があるのもいいです。無理ある。でもそんなにないですけど、ライターレベルオブエデュケーション6行目かな。はいはいはい。ザプラス比較級とかもいろいろ出てました、ね。そうなんですよ。頑張ったんですよ。これただ。ザライヤー、ライハー、ライハー。スペルもそうですよね。広いですね。ライトとヘビーとはちょっとエデュケーションは言わないかなとか。ライトレベルオブエデュケーション、そうです。軽いレベルの教育ってどんなんもしかして H と L を間違えたとかじゃん。いや、多分間違えハイヤー、間違えたと思います。
ハイヤーの。あ、これハイヤーか。はい、あ、じゃあいいです。ごめんなさい。ハイヤーレベルエデュケーションのこっちスペルミス。ローグを使っていったいや、まあ、スペルミスだよ。スティミュレート、スチューデンツ・トゥ・ゲット・コンピューターさんは絶対通じますけど。まあ、変ですね。刺激するなぁ。ここが刺激するんですよ、これね。ちょっとは言わないかなと。はい、その政府が経済を刺激するとかまだしも。そうですね。フォーマット、特にパラグラフと数値とは絶対必要で、逆に意見は絶対入れちゃいけないっていうところからだと思います。じゃあ実際はどういうふうに変えたらいいのかちょっとね、まさきさんに。実際はまず出だしがすごい肝なので、イントロダクションの中にオーバービューというその全体の傾向ですね、が必要ですので、イントロダクションとしてはこの問題文とあんまり変えなくても構わないので、はい、ちょっと表現とか単語とかを変えたものを入れて。ここのところですね。The graphs below give information about computer ownership。ここを言い方を変えるって、もう本当に僕習ってた時に、between だったら、from A to B にまず変えましょうとかね。そういうふうに教えてですね。違う表現で言い換えていけば。そうです、そうです。で、その後にその全体としてはこうでしたっていうのが来るんで、はい、今回だったらまあ所有率も上がったし、かつ教育レベルと一致もしていたっていうその2つですね、うん、が一文でイントロの最初の塊ですね。最初の段落の最後にまあ欲しかったですね、うんうんうん、でご自身のこれ書かれているものをちょっとこう順番変えてくっつけて貼り付けてすれば成立するんじゃないかなっていうレベルですね。この The Upper Graph の文章から始めて次をこの The Other Graph の文章に行ってその後合ってましたって話を入れてこのアディショナリティを入れれば出来上がります。1つ目と2つ目いっぺんに最初のイントロで言っちゃっていいと思うんじゃない。1つ目これ示してて2つ目これ示してて全体まとめると所有率も上がってかつ教育レベルで一致してましただけでいいと思います。なるほど。じゃあトレンドをまずやる感じですね。そうですね。その後に細かく書いていくんですよね。そうですね。ただこれね、そうなんですよ。20分で、かつこれだけあるんで、かなり絞っていかないと厳しいかなと思っていて、コンピューターの所有率の方ですね、教育じゃない方、教育レベルが出てない方のグラフはかなりざっくりでいいと思います。これ間、全部でバーは 1,2,3、5本バー出てますけど、5個言う暇はないと思うんで、本当に出だしと終わりとかだけでもいいと思います。ああ、なるほど。とにかく増えたよってことが分かれば。で、こっちの教育レベルの方をもうちょっと詳細に言わざるを得ないかなと思うんで、いっぱい教育レベルも出てますし5つ出てるので教育レベルでも、ね、で2つの都市出てるんで、まあ、10個ですよね。こっちは情報が10個あるとざっくりでいいんですかね。10個言う必要はもちろんないんですけどそれでもなんだかんだ半分近くは言う羽目になると思うんで、うん、2個目のグラフの方の説明が後に来てより多分時間もかかるかなと。なるほど。そういった形でいろいろ書くことはあるって感じですね。書くことはありますね。数値は無限にあると思います。どうですやってみて聞いてみて。なるほどなと。本当にグーの音も出ないんです。そう言われてしまった。ただなんかそのそういう情報をこう受けた上でもう一回やったらちょっと戦えるんじゃないかなとは思います。もう東大合格をいろいろできると思いますよ。これでね、IELTS 習ってちょっと受けに行ってもらえればいいんじゃないかと思うんですけど。頑張りたいです。はい、ぜひ、まあ、皆さんもね、この視聴者の皆さんも多分役立つと思うんで、それをね、この満点講師の授業を受けることができるのが、市ヶ谷のバークレーハウスでございます。はい。で、まさきさんのね、チャンネルを貼ってありますので、はい。そちらで IELTS のアドバイスがいっぱい見れますんで、で、タスク2の方はですね、はい。まさきさんのチャンネルの方でやっていきますので、でタスク2の方がまだエッセイなんで、そうですね。エッセイの方がまだ、より素の英語力が生きるかと。生きると思うんで、東大ともね、はい、エッセイっていうので、そうですね。つながりはありますし、ただまあ字数が全然違うんで。いや、250ですか、何倍ぐらい。で、ライティングもね、タスク1よりもタスク2の方が、比重は。回転が倍いいですね。じゃあ、橋さんの今度エッセイ力の方をね、見てもらおうと思いますんで、はい、はい、そちらの方のチャンネルも、はい、概要欄貼ってありますので、見てみてください。はい、今回はですね、いきなりテストとかされて、はい、ごめんなさい、タワシさん。ごめんなさい、タワシさん。そして、まさきさん、わざわざチェックしていただきました。ありがとうございました。